やばいやばい、あんまゆっくりしてるとね、初戦闘をパート4か5で迎えたペルソナ4の二の舞になってしまうんでね、パート140超えちゃうんでね、まあまあゆっくりやっていきますけどね。姫ですな。こいつはアプリケーションの追加で機能を増強することが可能だ。この頭のバケツね、視覚強化、マップ情報強化、さらには戦闘行動補佐など。今回コンプがこのバケツってこと？あらゆる調査に対応可能というわけだ。まあ AI 積んでる、まあコンピューター積んでるってことだもんな。コンプが頭ってわけですね。だから要するにデモニカスーツはクレバーで進化する戦闘服だと覚えておくといい。うん、単純ですね。ここでデモニカの性能を実演といきたいところだが、残念ながら消耗品を無駄にするなとのお達しがある。軍隊は金がかかるからな。でも実演なしでいきなり実戦って危なすぎるだろう。では諸君、我々もデモニカのようにクレバーにミッションをこなそうじゃないか。そんなさ、使い捨ての兵士じゃねえんだから、ちゃんと訓練させろや。オールユーニードイズキルじゃないんだから。ちゃんとデモニカスーツ着させてくれや。オイラ型が俺たちの命より消耗品を優先したいようにな。まあでも一着めっちゃ高いんだろうな、デモニカスーツな。人一人の人生ぐらい買えるぐらいの億単位の値段動いてそうだよな。戦闘機一機分ぐらいの。ゴハ隊長、貴様なんだその態度は。上官切れてるじゃん。我々の背負った使命を舐めているのか。ちょっと皮肉めいたこと言ったからな、姫です。皮肉めですな。俺はもらえるものさえもらえれば、死なない程度には使命とやらに貢献するつもりだ。姫です隊員、私は君の腕に期待している。君の心情とは関係なしにだ。姫ですは何だろうね、やっぱちょっと貧しい地方から出てきてお金目的みたいな感じなのかな。現地で大いに活躍すれば、君の望むものは皆手に入るだろう。いや、君が望んでもいない人々の感謝も余分についてくるかもしれないな。ち、仕方ねえな。なんかあれだもんな、故郷に弟が3人ぐらいいそうだもんな。ヒューガくんみたいな。ヒューガ小次郎みたいな感じで、弟のために新聞配達してそうだもんな、姫です。では各自デモニカの最終セッティングを行ってくれ。お、デモニカも来てんだね、起動した。どんな感じ？アイアンマンみたいな感じなのかな？サーチ。デモニカ OS。かっけえじゃん。システム起動中。デモ、アンテイブル、ネクスト、インテグレイティッド、キャパビリティアーマー。全然わからん。デモニカの、デモ部分、めっちゃ大きいな。デモはデモなんだな。デモニカ。着脱拡張型、磁気能力、統合兵装。かっこよすぎて何言ってんのかわかんねえよ。ようこそデモニカセッティングへ。これからあなたに最適のデモニカ反応システムを構築するため、パーソナリティ診断を行います。入社試験かな。この後に出されるストーリータイプの設問に自然に偽ることなく回答してください。入社試験のやつだわ。ストーリータイプなんだな。これからの設問への回答であなたのレベルアップ時の成長タイプが決定されます。なるほどね。まあ、if でいう占いと同じだな。ケーススタディ1。ケーススタディ。本当に入社試験っぽく言うのやめろ。弾丸のなくなった銃を手に、あなたは高戦地で一人生き残り隠れています。やばいね。そこで敵兵一体と思われる気配が近づいてくるのを察知しました。銃の弾丸が切れた状態で迫る敵に、あなたはどう行動しますか？銃を手放しナイフで応戦。これなんか力上がりそうだよね。使える弾丸を探しに行く。見つからないよう気配を消す。まあ、なんかどれが上がりそうとか意識せずに、もう自分の本当の気持ちでいくか。まあ、こういう場合ナイフで応戦でしょ、当然。ケーススタディ2。あなたは敵地で潜入工作中に、かつて親友だった仲間を殺害した人物を見つけました。お、仇だね。所持する銃で射撃することも可能ですが、それでは敵に見つかり工作も失敗する可能性があります。そりゃそうだ。潜入工作中に見つけた親友の仇に、あなたはどう行動しますか？工作を優先し、いや、仇は取りてえな。仇を取るために銃を撃つ。仇を取れる作戦への変更を求め、これが一番都合がいい。柔軟な発想。都合のいい選択肢あったな、今な。あなたは任務として人の住まない辺境の地に来ましたが、長い任期を過ぎても交代人員が来ません。任務を中断し帰還することも可能です。ただし、食料など日々の生活には支障は出ていません。まだ続けようと思えば続けられると。交代人員の遅れている任務にあなたはどう行動しますか？任務第一に交代人員を待つ。生活できるうちは待つ。すぐに帰還する。
まあリアルなとここれだけどな。まあでも交代時に来ないからって勝手に持ち場離れちゃダメだろ。任務第一にしとくか。ケーススタディ4。あなたの乗ったヘリは給油のための移動中、敵襲を受けた味方のキャンプから応援要請を受けました。すぐにキャンプへ向かうことはできますが、その場合は到着で燃料がほぼなくなり、その後のヘリ移動が不安です。帰りの燃料がねえぞと。他の味方ヘリも応援に動いていますが、キャンプに一番近いのはあなたのヘリのようです。まあ、すぐ行くだろ、そんなのな。燃料不十分なヘリで受けた緊急応援要請、あなたはどう行動しますか。直ちに行くだろ。直ちにキャンプへ行く。応援要請だからな、緊急でしょ。占領地で監視任務に使うあなたは、スパイの疑いがある侵食者の拘束について意見を求められました。スパイが捕まれば大きな成果ですが、住民の心棒を厚い侵食者を拘束すれば暴動も起こりかねません。どう行動しますか。侵食者を尊重し監視するにとどめ、まあ、やっぱね、余計混乱しちゃうからな。人心掌握できないと余計統治に時間かかる。だから尊重していいんじゃない、監視しようぜ。最後の説明です。あなたはシュバルツバースという厳しい環境が予測される領域へ派遣されようとしています。おい、本当にケーススタディかこれ。今のガチじゃねえか、リアルじゃねえかよ。ただしあなたには優秀な装備や強力な艦船、最新の機器、何より頼れる仲間がついています。洗脳しようとしてない俺を。大丈夫、このシュバルツバース調査任務は成功しますか。知らねえよ。わからない。知らねえよな、こんなのな。わからないだよ。ではちょっとコビ打っとくか、スーツに。俺がこれから着るスーツにコビ打っとくわ。上官がこれ多分読み取ってるから。これあのやっぱあれだよな、就職試験と同じだからさ、やっぱ見られるわけ。成功するよ。 OK、 これで説問は終了です。ゴア隊長が絶対後で読むからな、全員の答えをな。あなたのパーソナリティに最適のサポートをアタック型と認定します。アタック型ね。まあ、でも力は上がりそうだから、まあまあ悪くはないかな。君たち機動班は今回の調査で最も危険な場面にさらされることが予想される。そうだよね、鉄砲玉だが、このデモニカと強い意志とで任務を成功させてほしい。イエスサー。もう来てるね、早速クルーたち。いいね、熱い展開だな。ではシュバルツバースに到着するまで各員待機していてくれ。やっぱこう説明が長いんだけど、てかワンツーイフがすごい短くてスッて入っていったけど、ワンツーイフは世界観がだいぶ作り込まれて、しかも設定が全部新しいから急に南極とか行き出したしね。だその辺の説明に多少時間かかるのは致し方なしってことなんだろうな。以後ドキュメントが確認できるようになりました。お、ミッションログ、シュバルツバス調査隊の目的、デモニカ、新情報、スタンス、ミッションログね。 X ボタンでミッションログ、ミッションログか。とりあえず見とく。シュバルツバース調査隊の目的、なるほどなるほど。うん、まあこれは大丈夫かな。ミッションログ、スタンス、ミサキが調査任務中に取った選択でミサキのスタンスは様々に変わる。スタンスが変わるとゲーム中の様々な様子に影響を与える。まあ、これがアライメントだよね、多分。ローカオスニュートラルのね。今回はスタンスとか。デモニカね。スーツ自身が成長すると。アプリの追加。サポートの最低。あ、経験値でね。デモニカ自身の能力が上がると。武器防具アクセサリーの追加。なるほど。力中心で成長と。大丈夫かな、力タイプで。お、姫です。お前日本人か。裕福な国からわざわざ死に来たか。本当に小次郎みたいなこと言うなこいつな。俺は報酬を期待してこの調査隊に志願した。それ以上の理由はない。金が稼ぎたいと。合同計画のお偉方だって俺たちを人柱にする気かもしれない。お互い様ってやつだ。まあ俺のような人種は日本人の1号館のエリートさんには一生理解できんだろうな。日本人がエリートかどうかわからんけど、1号館はエリートが集まってんだね。じゃあ、まあ、ヒメネスは割と叩き上げの、本当になんか苦労してやってきましたみたいな感じなんだろうな。握手しようぜ、姫です。仲良くやろう。俺は危険のある任務の前には、むやみに友情を築かない主義でね。任務上、そいつの命を見捨てなければならない局面だってあるってことを覚えときな。まあ、見捨てるのは、俺がお前を見捨てるかもしれないけどな、姫です。見捨てる側は俺かもしれないけどな。機動班クルー。これがデモニカか。
俺も着るのは初めてなんだが、これは想像以上にすごいぜ。ここで初めて着るってのがおかしいけどね。こいつさえあれば本当にどんな任務だろうがこなせそうな気がするよ。だからここまでもう南極に到着しちゃってるわけでしょ我々。なんかあったろもっと。だ30分前だぞ任務の。もっとやることあったろ。この北極じゃねえ、南極に到達するまでによ。おっと、感心してばかりもいられない。さっきのブリーフィングの内容をよく頭に入れとかないとな。ああ、確かミッションログのドキュメントで見られるんだったな。親切。確認しといた方がいいぜ。いいでしょう。ヒメネスもまあ、後に重要な存在になりそうだな。本当にまあ、ミステリーの関係になりそうだな。ヒメネスを助けますか？あ、違う、ヒメネスにとどめを刺すの選択肢あるわ、絶対。カオスヒーローみたいな。ヒメネスにとどめを刺す。お前、俺と握手しなかったろ、つって。サイコパスじゃねえか。でも、苦手はそういうの、あるからな、普通にな。そういうのあるから怖いんだよ。観測班来る。腕の色で、何々班ってのは分かれてんだね。青は観測班。シュバルツバースには知的生命体がいるって噂だぜ。おう。宇宙人かな？悪魔か。なんでも先見の無人探査機が明らかに事故ではない形で破壊されたって話だ。うん。まあ、あくまでも噂だよ。その真偽を確かめるのも俺たちの仕事ってわけだ。何者かに撃墜されたってことなんだろうね、無人探査機もね。だとしたら我々も狙われるってことですけど、そこは大丈夫ですか、ゼレインさん。我々も狙われますけど、クルーの間で知的生命体が噂になっているよね。シュバルツバースという単語は、ドイツのハンマーシュミット博士が、1933年に提唱の理論から取られた。ハンマーシュミット博士。簡単に説明すると、人間の活動が自然界の許容量を超え、エネルギー循環のバランスが崩壊すると、是正の反作用が生じるというもの。あー、なんかよくあるね、こういう理論ね。やりすぎた人類に報復だみたいな。あるよね。やっぱ人類って害悪だな、滅ぶべきみたいな、そういう話だよな。簡単に言うと、地球の抗体反応が人間を攻撃するというところね。これ本当にあんのかな？なんでハンマーシュミット博士のこういう論みたいな。博士の理論では、バランス崩壊で悪空間が発生することと、そこに知的生命体が潜ることを予言していたわ。ここまではないかもしれないけど、さっきの前半部分は現実になんか、論として書いてる人いそうですね。シュバルツバースが出現し、悪空間の存在が証明され、無人偵察機が破壊された事実から、もしかして知的生命体の存在も。そりゃそうだよね。なんて噂しているようだけど、どうかしらね。まあ、全然わかってないんかな。岬は知的生命体いると思う。まあ、いる方が面白いよね。てか、いるだろ、絶対。悪魔が出るだろ。岬は信じるのね。ちょっとバカにしてる？私はデータ不足なものに多くを語れるタイプではないけど、もし知的生命体がいても慎重に接するタイプかしらね。冷静だな。もっとロマンを追い求めようぜ。まあでも味方じゃないだろうしな、知的生命体がいたとしてもな。どうしようかな。一回セーブしとく？とりあえず。セーブ2枠しかないんだ。少ないね。IF なんかめっちゃあったのにな。まあ、DS だからしょうがないか。イケメン。足摺岬。どうすんだろう。とりあえずいろいろ回ってみるか。ん？全クルーに連絡。まもなく我々調査隊はシュバルツバースに突入します。もう30分経ったのね。全員所定の位置についてください。ゴア隊長、作戦司令室へ帰還願います。アーサーがお呼びか。ではゼレーニン中尉とヒメネス隊員、ブリーフィングへの参加を感謝する。各自登場する艦に戻り、突入準備に備えてくれ。もうゼレーニン中尉お別れか。違う勘だよね。了解しました、ゴア隊長。マジでこの、癒しのヒロインが一人しかいないからな。あとみんな金バケツかぶっちってるからさ。それでは皆さん、しばらくの間お別れです。なんか可愛い子ちゃんがいなくなっちゃうの寂しいね。我々3号館の科学者一同、皆さんのサポートを期待しています。人類のため、共に頑張りましょう。でもゼレーニンも、ね、被るんでしょ？金バケツ。俺は2号館に戻る。戦地で最後に物を言うのは己の力だ。あれ本当にありそうだな。お前カオスヒーローみたいになりそうだぞ。己の力とか言ってると。なっちゃうぞ。お前悪魔と合体しちゃうぞ。自信のない奴は今のうちに降りた方がいいぜ。ここで降りてどうすね。南極のど真ん中やぞ、お前。死んじまうよ。自信のある奴は、また会おう。なりそうだな。でもそうなるとゼレーニンがロールート。いや、ありそうだな、それもな。なんか真っ白だ、肌白いから天使っぽいもんね、なんかね。いよいよだな、みんな。任務を成功させ、そして無事に帰還するぞ。地球の未来は我々の双肩にかかっている。そのことを忘れるな。
ありそうだな、ゼレーニンロールート。おお、ここに飛び込むんですか。シャッターが、いや完全視界ゼロじゃん、大丈夫これ。いやどうやって飛ぶのよ、そもそも。プラズマの力がなんで、そう、これ飛ぶんすか、もしかして。そこから噴出すんの。いやいや、下からでいいじゃん、下からで。タイヤ1個うにょーんっつって。それは予想外だったな。飛んだね。出た、プラズマシールド。もう謎のプラズマ力で飛んでプラズマシールドを貼る。ご都合主義ですけど、まあプラズマって偉大だからな。プラズマの力ってすげえよな。こんなに本当にピョンって飛び込んじゃうの、死ぬよ。でも今のゴーっていうしょぼい飛ぶやつでも、この数千メートル級を飛んでるわけだよな。富士山を飛び越してるわけだよな、さっきの噴出だけで。どういう状況なんだ。さすが次世代の兵器。もうよく分かんなくなってきた。よく分かんなくなってきた。何人ぐらい乗ってんだろうね。まあ、数十人じゃ聞かないだろうな。数百人ぐらい乗ってんのかな、クルーはな。うわー、落ちそうだな。2隻ぐらい落ちんじゃない ?2 つぐらい落ちるっしょ、多分。来た来た。現役来てる、現役。プラズマ、敵もプラズマっぽいな。現役してる方も。はい、死にました。直撃してるやん。完全直撃したな、今。おい、プラズマシールド。食らったね。あー、ダメでしたね。あー、やられ、え、どんどん落ちてってる、マジで。え、どれが俺の船?全部落ちてんじゃん。これが俺のかな?これが俺のだよな、そりゃな。死んだら終わりだぞ。食らってる、食らってる。食らってる、耐えて。え、でもゼレーニンちゃん死んじゃう。この落ちていくのか。盛り上がってきたな。BGM かっけえな。どうした?何が起こっている?作戦班。多感に異変が発生した模様です。進路を変え、急激に編隊離れていきます。もう落ちてたよ、完全に。黒煙を上げながら。警戒システムフラックス異常を感知しました。作戦班の女性の顔ぶらが欲しい。投下も道の重力場に引き寄せられています。やべえな。制御系統にアラートです。操舵機能への影響も考えられます。もうなすすべもなく、落っこちていくしかないね。シールドにも異常感知です。プラズマシールド出力弾。外部からの衝撃を抑えきれません。おいおい、プラズマ、役に立たねえじゃねえかよ。このままでは危険です。何が対応策があるだ。すべての対応策がある。キリッつってたけど。何にも対応できてねえぞ。朝、状況解析して報告しろ。プラン外の事態発生。異常フラックスは当艦を追尾しています。異常フラックスが敵か。生体型防衛システムと衝突した可能性ある。ただし詳細は不明。解析を継続します。つまり何もわからんと。ついシュバルツバースがこの間に狙いを定めてるというのか。なるほどね、狙い来てるんだ、狙ってきてんだ、バカ。まあ、知的生命体がいるっていう噂でしたけど、まさに狙ってきてるね。自然現象ではないと。大丈夫なのか、この間落ちてしまうんじゃないのか。落ちてるよ、もうすでに。縁起の悪いことは言うなよ、冷静になれ。先見の無人機は侵入に成功したんだ。レッドスプライト号もそれに続く。この揺れもすぐに収まる。無人機も侵入したとはいえ落ち去ったんですよね。とはいえこれはさすがに普通の揺れじゃないと思うかな。そうだな。どいつもこいつも浮き足立ちやがって。かっこいいな、ドール・カンクル。おい、こいつに名前くれよ。兵士だったらこれくらいの危険は想定のうちだろう。なんでこのかっこいいモブに名前がないんだ。あんたは冷静だな、ミサキ。なかなか余裕があるんだな。お、訓練を受けてある。祈りで心を鎮める。死を恐れてはいない。どれが一番かっこいいかな。死を恐れてはいないだな。大した覚悟だな。心の中は熱く燃えてるタイプか。そうだよ、熱い男だよ。俺にはちょっと真似できなそうだ。さすが勇猛さが売りの機動班だな。動力班が売りの、何、動力班が売り。冷静さが売りの動力班だな、さすがに。冷静じゃないか、君。まあ、名前ないからもう出てこねえんだろうけどな。同胞艦の様子はどうなってる。ブルージェット号から救難信号。エルブス号、ギンガンティック号とは更新取れません。救難信号出されてもどうしようもないもんな。エンジンリアクターもダウンしました。水力停止、航行不能です。落ちるね。どれかに連絡を取れ。朝、解析はまだか。焦っております。障害原因は依然不明です。また当艦の非ダメージ状況からこれ以上の航行は不可能と思われます。軟着陸を最優先。
残存動力を艦の姿勢制御に使用します。不時着するのか。あ、そういうことね。もうどうしようもないからもう落ちていくだけというわけだ。艦の下方に巨大重力場です。陸上の地形と推定。陸はあるんだね、一応ね。巨大重力場、一応重力の発生する陸地があると。隊長、落ちます。諦めたね、はっきりね。諦めるな。回避行動を継続しろ。でも落ちちゃうんだから、私たちは希望だぞ。沈むわけにはいかん。まあ、人類の希望だよな。にしちゃあっさりやられちゃったな。レッドスプライト号は轟音を上げながら落ちていった。落ちたな。まあ、そりゃそうなるよ。プラズマ全然効かなかったんだもの。どこ死んだ俺。天国ですか。どこかの見知らぬ部屋にいるようだ。ベルベットルームじゃねえだろうな。真っ白だけど、室内には3人の紳士が座っている。おい、どれがルイ・サイファーだ。名乗れ。なんともはや人間どものあだなることよ。てか、なんか左右に座ってるやつ、なんかソラーカーズのあのチュレルじゃない。チュレルさんですか。そんな大したことないやつらか、こいつら。右からの声。やつめが何者か知っておるのか。シュバルツバースが何者かってこと。知っておってはこのようなことはできぬて。正体知ってたらこんな無謀なことはしないだろうってことか。やべえやつなんだな、シュバルツバース。もはや世の終わりを止める手立てはあるまいに。ほう、何やら一人紛れ込んできたようだ。どこなんだよ、どうやって入ったんだ俺ここに。捨ておけ、どうせ崩れ消えていく魂だ。やっぱ死んだのか俺は。いやいや、このもの少し面白いかもしれんぞ。言われてみればなかなか強いところがある。魂か。これならやすやすと魂を食らわれることもなさそうだ。うん、目をかけてくれんのかな。お主らがそういうなら付き合ってやらんでもないが。どれ青年よ、お主を送り返してやろう。こいつらカロンなのかな。でも三人組って何なんだろうね。さあ、その名を見せてみるがいい。足摺、足摺岬、いい名だ。足摺岬か、その名覚えたぞ。さて、足摺岬よ、呪われた滅びの地でお前が手に入れるは、未来への巧妙か、破滅への爆雷か、それとも、まあ、これロールートカオスルートニュートラルルートみたいな感じなのかな。でやっぱ周回必須なんかな今回も。まあ、どうするかちょっとわかりませんけど、まあ、一周目は普通にね、何も考えずに思いのままやっていきますんでね。まずは落ちてみせよ、あがいてみせよ。うちに輝き持つなら、それを我らに示さなくてはならん。おいおい、あ、部屋の外から誰かの呼び声聞こえる。起こしてくれ俺を早く。おい、これか、美咲。ダメだ、意識失ってるぞ、美咲。美咲。死んでんだな、だから、本当に。ここで見たことは、他言無用だ。どう説明すればいい？ここで見たことを他言しようと思ったら。いやー、俺死んだと思ったら、ソファーに座ってるおっさん3人に囲まれたんだよね、つって。臨死体験語るやばいやつだと思われちまう。もっとも心に封をするゆえ、誰にも言えぬがな。言えても別に誰も信じないよ。信じたとしても意味ないよ。ソファーに座ってるおっさん、何言ってんのこいつってなっちゃうよね。ミサキ、ミサキ。戻ってきた。生き返ったか。一度は死んだんだな。あ、さっきの。もう会えないと思った俺、お前に。さっきの冷静沈着な動力班クルージャン。よし、呼吸が戻ったぞ。これで一安心だ。冷静だな、お前は。大丈夫か、ミサキ。意識は大丈夫か。自分が誰かわかるか。わかるよ。お前心肺停止状態だったんだぞ。死んでたんだな、ほんとにな。てかさっきのやつも生きてんじゃん。お、俺だけか死んでたの。恥ずかしいな、みんな生きてんじゃん。なんだ今の衝撃は、ひどく打ちつけられちまったぜ。俺だけなんか弱っちくて悲しいよ。恥ずかしい。みんな大丈夫か？みんな生きてる。あ、どうやら息はしてるようだ。この、一番なよなよしてる資材班クルーですら生きてんじゃん。なんで俺死んだん？ミサキ動けるか？デモニカスーツ着てたのに俺。なんで死んでんの？きついかもしれないが頑張れよ。休みを取れる状況じゃなさそうだ。今心配がね、回復したのに。働けってかい。電源が落ちてやがるぜ、こいつは。ゴア隊長、青ざめたな。さすがに自分の船沈んだから。この状況にゴア隊長も顔面蒼白。騒音に次ぐトラブルの発生だ。当艦はシュバルツバース突入中、原因不明のシステムダウンに遭遇。コントロール不能状態でシュバルツバース内に不時着した。
艦内の動力は全停止している。司令コマンドアーサーも停止した。爆発したとかじゃなくてよかったな。動力は落ちてるけど一応無事に、まあ、無事ではないな、俺死んでたしな今な。私たちは引き続き正常な管制を敷けない状態にある。よってこれより機動班を中心に緊急危機回避行動を開始する。この通信を聞いた機動班クルーは司令室に集まるんだ。なお司令は当面このデモニカの通信機を使って行う。常に作動させておくように。外気にさらされる可能性もある。全クルーデモニカは装着したまま行動。一応外気でもやっぱね、無重力空間とか無酸素空間でも動けるんでしょうね、宇宙空間とかでね。繰り返す。機動班は司令室に集まるように。以上。シュバルツバースには入ったようだが、こんな電力もない状態じゃ外の様子も確認できないぞ。そうだよな、全部シャッター下ろしてたもんな。しかし不時着するとはな。当面はこのデモニカが生命線か。まあ、環境に強いって言ってたからね。放射線とかにも強いのかな。よし、岬、司令室へ向かおう。頼りになるやつが多いな、周りのクルーな。まあ、エリート揃いだからね。真っ暗だな。機動班集まったな。そこの仮面っていうのは顔をパカって開くのね。開けてたのね、ゴア隊長ね。レッドスプライト号は、機能停止、すげえ盛り上がるな、BGM が。盛り上げてくる。機能停止状態だ。謎の重力場に巻き込まれ、シュバルツバースで遭難状態にある。2号艦ブルージェット、3号艦エルブス、4号艦ギガンティック。いずれとも更新が取れない。つまり我々は孤立無援だ。だが安穏と救援を待って得られない。我々自身の手でこの危機を乗り越えるんだ。今我々は動力を失った艦の中に閉じ込められてはいるが、クルーが一丸となり訓練通りの力を発揮できれば事態は打開できる。一つ一つ現状を復旧させていく。心して任務に当たってくれ。いいスピーチするね。まず動けなくなった当艦レッドスプライト号の復旧だ。メイン動力のリアクターをすぐに再起動させるのは困難なようだが、非常用のサブ動力なら起動できるはずだ。なるほど。サブ動力でエネルギーが戻れば、アーサーが君たちへ次のミッションを用意してくれるはず。アーサーにあんま頼んない方がいいぞ。努力感聞こえてるか？応答願う。お、テリー、名前ありが来た、名前ありが。こちら動力感のテリー。現在、校舎デッキにて行動中。通信型旅行、どうぞ。テンション高いね、テリー。いいよ。OK、テリー。まずは君の無事に感謝しよう。直ちにサブ動力を起動してほしい。できるか。艦内の電力も確保し、アーサーを呼び出す。それとプラズマ装甲も再稼働させて。怖いからね、装甲ないとね。プラズマ装甲まで。それだと時間が必要ですが。テンションよ、テリーの。そこまでやってくれ、必要なんだ。人為的に破壊された先見無人機と同様の事態に陥らないとも限らない。そうだね。知的性、加藤、お前も名前が、急に名前あるやつがどんどん出てきたな。加藤、日本人か。ちょっと、あれだね。親近感湧くね。知的生命体の可能性ですか。それか、ローマ人かもしんないな。カルタゴ嫌いな。大加藤みたいな。ローマ人か日本人だな。現状では何とも言えないが、できる限りの手段はこうしておきたい。プラズマ走行で艦内と外部をシャットアウトすれば、たとえ何者が言おうと。そか、プラズマは通れないが、ウィリアムズ。どんどん名前あるが出てきたな。ゴア隊長、校舎デッキが。どうした？ハッチが、校舎デッキのハッチが開きます。勝手に？バカな、なぜ開ける？早く停止させろ。そうだな。できません。そもそも動力がないはずです。まあ、確かに。開くのがおかしいよな。手動で開けてんのか、誰か。誰かが開けている？なんだ？何も見えないが。テリーね。テリーこれやられちまうんじゃないか。うわー、テリー！テリーが照り焼きになっちまう。うわ、やられた！襲われてるぞ。正体不明の攻撃にクルーの人がやられたぞ。冷静沈着な実況、テリー。実況者になるべき。どうした、テリー？何が起きている？見えない！攻撃者の姿見えないぞ。プレデターかな。どうしましょう。指示お願いします。指示なんかできるか、こっちも見えないのに。また一人やられてるやつ。うわうわあああ気持ちいい。テリーが、テリーの通信切れました。テリー。機動班武力交渉を許可する。直ちに敵の撃退を行え。校舎デッキだ。校舎デッキで襲撃されたテリー以下クルーの安全を確保せよ。我々はこんな場所で死んではならない。いいな。動力班クルーの救助って、テリーの救助だな。頼んだぞ、ミサキ。行くしかねえ。
こんなところで30分早いな、時間経つの。一旦切りましょう。